ずは一人。見てんなよ、ほら。こいつ、不死身か。マジかよ。あんなくせえ監禁所にまた行かなきゃなんねえのかよ。お前ら暁はツーマンセルで行動する。まずは一人を片付けてからもう一方を拘束するつ。もう一人はどこだ。かくぜ。てめえは手を出すな。殺せるもんなら殺してほしいぜ。すぐに首をはねて動きを止める。それじゃリスクが高すぎっすよ。暁に気を配りつつ、鹿丸の護衛だ。相手の力が分かっているならなおさら。敵陣突破の先兵だ。たまにはこういう刺し方もできないとな。一人は能力不明のバカ力、一人は不死身。いてめえ。ぐさぐさ刺しやがって。いてえなてめえら。俺の影見ぬ攻撃がアスマにとって有利な戦いを生み出す。させるか。地力の術はどうだ。今度は逃げ場ねえぜ。お前の相手は俺だ。コンビネーション技もピンポイント攻撃も当たらないなら。裁きが下ったな。すでにてめえは俺に呪われた。これで全ての準備は整った。くらえ。他人が死ぬ時の痛みが俺の体の中に染み込んでくる。アスマ隊長、左足を押さえてるよな。やっぱりおかしいぞ。そうか、なるほど。奴の体と俺の体を。次はどこの痛みを味わいたい。鹿丸、物理攻撃の影の湯はダメだ。影首縛りで奴の動きを止めろ。死ね。大金を逃すわけにはいかんからな。だからといってどうすればいいのか。アスマは多くの情報を俺に残してくれたんだ。さっきまでの行動の把握、もろもろの行動の意味、神、裁き。すでにてめえは俺に呪われた。あの影の術どうするんだ。形状からしてあれは必殺の一撃を狙うというより攻撃範囲を広くとり。それが呪いか。しかし敵の手傷と呪いとどういう関係がある。奴が血を舐めるのを俺も見た。呪いの発動にはもう一つの分かりやすい条件があるのさ。もう一つ。あいつがあの図の中にいて初めて
ようやく呪いの術が完成することが推測できた。てめえ、後でギタギタのズタズタのぐちゃぐちゃにしてやるぜ。後なんてねえよ。アスマさんが一目置くだけのことはあるな。しかまる！つうか、おめえが押せんだよ、角山！てめえ、わざとだろ！角山、体持ってきてくんねえかな。角山ちゃん。こっちの方が軽い。そういう問題じゃねえだろ！いた！いただかおい！あんな状態でまだ生きてやがる。むちゃくちゃ言ってたこれ。だがあの状態で生きていても無意味。とはいえあいつはこいつの真の力はまだ見えねえ。大丈夫。一度手を貸せと言った以上、ここからは俺もやる。よし。アクセ、おめえはいつも口うるせえだ。俺たちは一体。賞金首はお前がやれ。ああ。よし。やはり甘いな。無駄が多い。ち、いつの間に。こてつ！手こずらせやがって。アスマー！撃つぞどうだ、痛えか？てめえを殺す痛み！やめろ！アスマシカモル、助けに来たわよ。いいの？
まだかすかに脈がある。俺たちが食い止める。その隙にアスマさんを運べ。もう少し待ってくんねえかな。じゃあね、クソ野郎ども。お前たちも分かってるはずだ。ここと、ここも。ジョージもシカマルも、こいつら不器用だからな。ジョージ、それと少しダイエットしないとな。火影にもなれる器だ。そういや、玉のあの話。嫌いだな。